こんにちは。美しくも熱を帯びたメロディーとハイトーンボイスで聴き手を魅了するアレクサンドロス。今回はアレクサンドロスのボーカル川上洋平さんの人生に注目してみましょう。川上洋平さんは1982年6月22日に神奈川県に生まれます。家族構成は優しい父親と音楽や料理が好きな母親と、洋平さんが父親の次にでかい存在と話す洋ロック好きの兄と、母親に似ている姉と洋平さんの5人家族。幼い頃から目立ちたがり屋でしたが、その反面恥ずかしがり屋な性格でした。小学1年生の頃に映画好きになるきっかけの映画バットマンを鑑賞しています。そして小学3年生になると父親の仕事の都合で父親と母親と洋平さんでシリアに引っ越すことになります。その際に兄からガンズ&ローゼスの入ったウォークマンとカセットテープを手渡され、外国人に舐められんじゃねえと言われています。当時のシリアは現在のように危険な国ではなく、ある程度治安の良い国でした。また移住当初はシリアのご飯が合わず嫌がっていますが、父親の会社が日本食を送ってくれており、唯一美味しいと感じた料理シャハルマを見つけたりと生活に馴染んでいます。社交的だった洋平さんはシリアのインターナショナルスクールに通ってもすぐに友達ができていますが、口喧嘩した友達が政府関係者で、洋平さんの自宅マンション前に黒服の男が張り込んでいたこともありました。シリアでは映画や劇場といった娯楽がないのも相まって音楽に興味を持つようになります。そしてオアシスのサム・マイト・セイに衝撃を受け、すぐにレコードを購入しています。また小学5年生の時に音楽の授業で初めてギターに触れ、6年生になるとバンドを結成しています。中学もシリアのインターナショナルスクールに進学しており、中学の先生は日本の大学からの留学生が多く、そのうちの一人にギターを教えてもらったり、ロック談義に花を咲かせています。またその頃に自分は将来バンドマンになりたいことを学校で公言します。ただこの公言の通りに物事をはっきり言う性格に周りがよく思わず、無視されたりと壮絶ないじめが始まっています。そんな辛い中学生活を終えて、中学卒業とともに日本に帰国します。高校に入学しても軽音楽部に入って音楽を続けており、そこで後にメンバーとなる白井正樹さんと1学年下に正村里康さんがいて、洋平さんと白井さんはオアシスのコピーバンドで、正村さんは別のバンドで活動していました。高校を卒業すると両親には建前として商社マンになるためと説明していますが、その実は音楽に邁進するため青山学院大学に進学します。大学では昇進していた磯部博之さんを誘いバンドを結成し、精力的に活動しますが、在学中にはデビューできなかったため、卒業後は広告代理店のサラリーマンとして働き始めます。しかし音楽への未練が断ち切れず、バンドをしながら働いており、メンバーチェンジを経て現在のメンバーに落ち着くと、2010年にメジャーデビューが決まると退社します。現在では音楽フェスや武道館公演を行ったりと人気バンドになっています。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。またリクエストがあればコメント欄までお願いします。